横実験川浸水公園は東京都江東区にある江東区立の公園である。江東区内を流れている横実験川の多くの部分を埋め立てて作られた浸水公園で、総延長は1970メートルの大規模な浸水公園である。横実験川の流れている一帯は付近にあった工場などからの地下水の組み上げにより地盤沈下が激しく0メートル地帯となっていた。 特に大宗木場公園から東部の高等内部河川では台風の時などは護岸壁を越えて川から水が溢れる危険があった。このような危険を回避するために大宗木場公園から東部の高等内部河川は大木橋公門等を設けてせき止め排水機場から常時排水することにより水位を下げることとした。横実験川浸水公園は 水位が下がった横実験川を埋め立てて整備したものである。公園としては1984年4月1日に開園式が行われ19日より一般公開された。横実験川の多くは既存の川を生かしつつ川を身近に感じることのできる浸水公園として大きく変わった。総延長は約1970メートルの細長い公園で面積は 約5万583平方メートルになる。西は大横川合流地点までで、北は小名川合流地点までとなっている。北の小名川合流地点より先はまた横実験川として河川になっている。地名としては北砂、大木橋、海辺、仙国、南砂、東洋にまたがる。途中に同じく河川を埋め立てで作った仙台堀川公園と合流している。 出版物、ありがとうございます。